れが世界樹。高いわね。伝説の木。母上の話本当かもしれないんだな。だけど先客がいるみたいだ。異形の者とグストンの混成軍か。綺麗な場所だけどのんびり景色を眺めるわけにはいかないみたいですね。立ち塞がる奴は切る。それだけだ。月も神竜の力のとこまで行くために頑張る。ああ、みんなで力を合わせて世界樹の頂きを目指そう。マルス様、敵は大軍です。気を引き締めて戦いましょう。そうだね。でも僕はやはり君が心配だよ。もうマルス様、元の世界に戻るため一緒に戦うって決めたじゃないですか。分かったよシーナ、くれぐれも無茶だけはしないでくれ。来たか、命知らずな奴らよ。この世界中に眠る力、決して貴様らに渡しはせぬ。貴様らの希望に満ちた顔、我が魔法で絶望へと塗り替えてくれる。よろしいですか。よし、行きましょう。よく来たな。アリティアの王子もろとも貴様らを葬ってやる。魔王カーネが僕たちの世界にいた敵だ。奴までこの世界に来ているなんて。ミッション開始です。
なんだ。よし。雷が落ちてくるから危なくて進みづらい。
やみましたね。雷が止まったね。やった、運命を変える。俺は負けん。やりましたね。報告します。砦を制圧して龍脈の力を解放してみましょう。これだけ巨大な木だ、何が起こっても不思議じゃない。よし、行きましょう。制圧しました。通れるようになりましたね。世界樹の枝が伸びて橋になったぞ。すげえ。橋を渡ればみんな向こうに行けるね。他にも龍脈の力を見つけたら解放していきましょう。よし、行きましょう。西か中央を進むのが近道だけど、強敵が。東は遠回りで敵が多いけど強敵はいないわ。わかりました。どこから進軍するか考えなきゃいけませんね。やったね。素晴らしい戦果だ。僕たちも奮い立ってくれよ。毎度あり。おい、よそ見をするな。まだ戦いは終わっていないぞ。無事に帰ました。はい、またのご来店を。僕たちは誰にも負けたりしない。あ、その通りだ、マルス。俺たちの絆で運命を切り開く。私にお任せ。Yeah!
結果におごらず自信を高めていくぞ。俺はもっと強くなる。
だ。嘘、また分身が。なんて術なの。俺はガーネだけの力じゃない。他に力を貸す者同士がいるんだ。探そう。ミッション開始です。やりましたね。僕たちは誰にも負けたりしない。あ、その通りだ、マルス。俺たちの絆で運命を切り開く。あれ、こいつだと思ったのに分身が消えないぞ。他にも強い力を感じる魔導士がいるわ。精進しよう。制圧しました。やりましたね。やったね。素晴らしい戦果だ。僕たちも奮い立ってくれよ。お前の言葉素直に受け取っておこう。俺も役に立てて嬉しいぞ。
ちは誰にも負けたりしない。あ、その通りだ、マルス。俺たちの絆で運命を切り開く。厄介な相手だったね。うまく倒してよかったよ。やりましたね。ミッション成功です。抜かったわ。まあよい、こたびはここまでにしておいてやろう。ガーネフは逃げたか。奴がこの世界にいる限りこの先も油断できないな。道を塞いでいたツタが、これでいただきに行けるわね。ああ、新たな力を手にできるんだ。みんな行くぞ。俺が一番活躍したみたいだな。俺はもっと強くなる。